ダイエット中なのに満腹感が欲しいとき、カレー納豆パスタがおすすめです。こんにゃく麺を使うことで、通常のパスタと比べてカロリーを 90% 以上カットできるのが特徴です。納豆のネバネバ成分とカレー粉のスパイシーな風味が絶妙にマッチし、麺つゆのコクが全体の味をまとめ上げます。作り方は、納豆にカレー粉と麺つゆを混ぜて、温めたこんにゃく麺と和えるだけの簡単レシピです。腹持ちがよく食べ応えもあるので、夜食に食べても罪悪感じなく楽しめる一品です。